王女様、指輪の話を聞きました。ワーグナーはかつてオーダイン様が戦って決着がつかなかった恐ろしい竜。王ですら勝てないものを誰が倒せるというのでしょう。魔女め、王の慈悲で生かされながら恩をあだで返すなんて。決勝路の戦いで行かれたグリゼルダ様のためにも許せない。ブリガン将軍が処罰なさるわ。先ほど魔女を引き立ててホルン山へと出立された。グエンドリン様、いずれエリオンで大戦が始まりますぞ。王が予言された最後の戦いが。コルドロンは不可欠なのです。戦いに勝ち残り大陸全土を制覇するには。お顔が真っ青ですわ。ご気分が優れないのではありませんか、グエンドリン様。皆さん、ホルン山に行くんですか？あんな寒いところじゃ凍えちまいますぜ。体が温まる薬を買っていかなくちゃ。お父様、あの人、ベルベットという人はお父様にとってそんなに特別なのですか？あの子は愛しかった王女に生き写しだ。また失うのか。グエンドリン下がれ。わしの苦しむ様を見るではない。お母様や姉様は
王のために尽くされたのに、あのような言葉をいただいたことは一度だって。放っておけば彼女は処刑される。そうなれば王の娘はもうあなた一人、寵愛もあなたのもとへと移る。そうね、このまま彼女がいなくなれば。けれどお父様はもっと苦しむわ。あの人が救われなければ。あなたを顧みもしない人のためにあの女を救い出そうというの。行けば反逆罪。この王城にはもういられない。それでも行くというの。ああ、救いようのない。自ら選んで処刑台の階段を登っていくなんて。
はじめまして、魔王の国のワルキューレさんですね。僕の名前はモーリー、旅するプーカの出張料理人でございます。おや、それは僕が集めている料理レシピではありませんか？レシピと食材を僕に預けてくだされば腕によりをかけて調理いたしますよ。おお、新しいレシピですね。メニューに追加させていただきます。さあ、ご注文はいかがなさいますか？かしこまりました。お待たせいたしました。ありがとうございました。
やった
ルどもから逃げれたと思ったら、今度は魔王の女戦士さんだ。命を取る気がねえならなんか買ってくかい？いらっしゃいませ。モーリーの出張レストランでございます。そろそろお呼びがかかる頃だと思っておりました。新しいレシピをお持ちですね。ぜひ僕にお任せください。さあ、ご注文はいかがなさいますか？はい、お任せあれ。お待たせいたしました。他にご注文はございますか？またのご用命お待ちしております。
いないようだな。この女の言うように本当にここにワーグナーがいるのか。探してこい。全員行け。留守で幸い。どちらにせよ竜などと会う気はないがな。お前の命など捧げたところで竜がおとなしく宝を出すはずもあるまい。かえってこちらの命が危ういというもの。何をする気？ここでお前は竜に殺された、そういうことになるのだ。このブリガン様のために。お前はどうして？逃げなさい、早く。死にたくなければ行くのです。グエンドリン、バカなことをしたものだな。ただ結晶論のことで許せないというだけではないな。なぜ彼女の死をそれほど望むのだ。聞きたいか。あの女が死んだ後、魔女が王の娘だったと国中に教えてやるのさ。敵との間に子を設けた挙句、その子を殺した忌まわしい王だとな。王にふさわしいのが誰なのか、民も考え直すだろうよ。王に重用される戦士にこのような下びた男がいようとは。まずお前と遊んだ後にあの女を再び捕まえて生贄だ。命乞いをしてみろ。新たな王の長期として生かしてやらんでもないぞ。
ならぬは、わしに逆らい重臣の命を奪うとは。王女といえど厳罰は免れん。そうでなければ臣民に示しがつかぬ。震えているわね。後悔しているの？申し開きはありません。覚悟の上でのことです。どのような罰でも甘んじてお受けいたします。反逆のワルキューレよ、すでに与える刑はしきたりで決まっておる。これから眠りの魔法がお前を闇へと連れ去るだろう。次に目覚める時、お前の心は雪吊りの男のものとなる。お前を征服するその男に誇りと名誉を奪われ、生涯仕えながら子を産み、そして老いてゆくのだ。構いません。お父様を苦しみから救えたのなら。おお、早まったことを。お前も私の大事な娘であることに違いはないのに。それこそ私が待ち望んだ言葉です。はあ、お父様。そうでした。私はもうワルキューレではない。またあの時の夢を見ていたのね。